えばですね、無理な道路が作られないということで、むしろ環境は良くなるのではないだろうかな、このように、思っています。で、6番、高速道路無料化の元凶は何だったのか。私はこれはですね、有料化そのものではなくですね、本来ならば30年経ったらタダにするという、そのようなルールを保護にした料金プール制、このことがやはり日本の高速道路行政を悪くしたんだろうと、このように思っています。一番最初の方に書いてあるように、1990年にですね、東名高速とですね、名神高速がもう償還済みなんですよね。30年経ったらタダにするということで、1990年に東名高速と名神高速がですね、もし無料化されていれば、今の莫大な利権、要するに料金収入ってものは上がってこなかった。上がってこなかったということは、つまりどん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 高速道路を作ってですね、それを返すというお金が入ってこないわけですから、じゃあ作るのやめようよというような話になったかと思うんですけども、ここがですね、やはり当時の、政治家のやっぱりと官僚の巧みなところでですね、プール制というものを、導入したがゆえに、東名も、名神も高速道路の料金を続けていった、取り続けていった、ここに元凶があるだろう、これをやめるだけでもですね、私は、民主党政権のようにドラスティックに無料化というふうに言わなくても、実質的に高速道路の料金は建設というものは事実上ストップする、私はここにこそ、高速道路問題の元凶というものを見ています。